ではやおお
短っ開けますよ、運命の瞬間。頼む。でーれれれん。お、いいじゃん。いいんじゃねこれ。いい感じだね。今までかっこいいし。出会いいんですよ。なんかない。やばい。やばい。ちょっと嬉しすぎて泣きそう。まだ食べてないから知らんけど。だけどいいや。よし。ご飯いただきます。でもこのうまっ。やべえ、泣きそうだ。うまっ。